しありがとうございます。この電車は学生団体専用列車です。お客様はご乗車いただけません。ご注意ください。あれ何電車やろうね。学生団体の皆様、ご乗車になりましたら、ドア付近は立ち止まらず、車内奥へ奥へとお進みください。車内通り抜けができます。こっちはこっちは。まもなく12番線に団体専用電車が到着いたします。黄色い点字ブロックの内側。あれ多分湖西線ちゃうか原線。A じゃなくて B って書いてる気がするから。湖西線やわ。多分 B じゃないかなあれ。サンダーバード来たな。あれは新快速やな。また季節をお楽しみしたいと思います。変わった快速やわ。宮古快速って書いてあるかな。